DNA バウアーさん、チャンネルを3つ停止した。DNA のお騒がせ助っ人トレバー、バウアー投手34が自身の最大のモチベーションである YouTube からチャンネルを突然、バン停止された。この日までにバウアーは自身の X 旧 Twitter に YouTube 運営からの以前にアカウントを終了されたクリエイターがチャンネルを開始しようとしているのを見かけました。終了されたユーザーが他のチャンネル、所有、または作成することは引き続きコミュニティガイドラインに違反します。これらのガイドラインに従い以前に終了されたユーザーからの新しいチャンネルは終了されますとの通告メッセージを投稿した。バウアー層。バウアー関連で久しぶりに笑ったかもしれん。収益停止か？なんか、赤番は割と YouTube の期限次第なところあるから。さすがにかわいそう。ことのバット蹴り飛ばした罰だよ。バウアーのやらかしに匹敵するレベルで、用すべが迷惑かけまくってるからな。珍しく被害者。前半の活躍を忘れてないか？バウアーいなかったら2位になってたかどうか、もう一度思い出してほしい。草。